皆さんこんにちは、エンビです。今回はですね、前回のコメントで人工衛星のモニターですね、あそこの活用法があるというコメントをいただきましたので、実際にやってみます。まずね、隕石ですね、隕石を降らせます。よいしょ、隕石のために降らして、あー毎度のことながらで、隕石が降ってくる前にまず行きましょう。あ、こっちか。あったあったあった、ほらほらほら、隕石がね、落ちてくる場所がわかるんだよ、これ。すごくない？僕知らなくって。今まで僕見てなかったんでね。もう、なんちゃってカリン島があるので。ほらほらほら、教えてくれるって。これすごい便利だよね。知らない人もいたんじゃないかなと思って、素晴らしいコメントだったんで、やってみました。これはいいね。見てるだけで楽しいよね、これ。あー、こんなところに落ちてるんだっていうのがわかるし。おー、こんな風になってんねんなーっていう。面白いね、これ。見てるだけでもすごい面白い、僕は。いいね、これ。ほんとコメントありがとうございます。これで、どこに落ちたのか、わかりますね。撮りやすくなるっていうね。すごい。これ、マップ縮小とかできたらいいのにな。できないな。ね、これマップ縮小とかできたらもっと面白いのにね。まあ、今後のアップデートに期待しましょう。うわあ、普通の隕石の時でもこうやって見れるみたいですね。いいね、これ。いや、これ面白い機能だな、ほんと。もう少しで、できた。ああ、そんなに難しくはないな。これ、とりあえずウラン洞窟に行ってやってくるか。よし、着いた。とりあえず荷物この中に預けていくか。あれ解体しないとな。ああ、やっぱりできてないね。ウラン。とりあえず解体だ。あ、そうか。これ中全部入れなあかんのか。あ、すぐできるな、これ。よしよしよし。よし、やっと解体できた。一回、預けてくるか。まずは中全部取って、即座に解体。OK。うん、これできるね。よし。じゃあ、やろう。いやー、これでウラン手に入ったらいいけど、とりあえず、ここにするか。で、もう一個。もう一個ここにしよう。あ、ちょっとあれだな。場所が悪い。もう一個、もう一個。こうするか。よし。これで、ああ、なんか変わってるね。ストレージが違う。あ、手に入るわ、やっぱり。T2 になると。いいね。よしよしよし。これでよしやね。とりあえず、定期的に手に入るのかな、これ。あとは。ああ、すっごい確率で手に入りそうだ、これ。いいね。よし。一旦拠点に帰って。あれ？なんだあれ？なんか変わってるね。植物がついちゃってるよ。これなんか変わったんかな？他、中入るか。どっか入れたりするのかな、これ。もしかして。これは違うか。違うね。入れるわけではないのか。いや、でも、あからさまに変わってんだけどな、これ。あからさまに変わってるよね、これ。怪しいね。怪しいなぁ。あー、裏も入れるような感じはしないけど。あ、あそこか。入れるとこあったね、どっか。入り口で。階中入ってちょっと確認するか。変わってないと思うけどね。ここも見たよね、前回。あれ？ここ解体できる。あれ？僕ここ来てなかった？ああ、来てないのか。なんかあるわ。
メッセージ。今日はスペースワープゲートの発足でした。それは構築するのに2年かかりました。そして最終的に私たちはセクターに、なんとかなんとかに到達することができたでしょう。しかし主力原子炉の電源を入れた直後、すべてが悪くなりました。電力はなんとかに落ち、すべての原子炉となんとか低装置が壊れて数分以内になり、宇宙船は不可解にも最も近い惑星に引きつけられました。私たちはそれを修正するためにあらゆるかな、これはあらゆることを試みましたが、何をすることがないようです。何もできなかったってことだよね。乗組員全員が脱出スポットを脱出し、救難かな、これは救難信号を送信しました。私は今からポットに行きます。なんて無口なことでしょう。今月の作業はすべて失われるでしょう。何が起こったのか理解できません。これは起こってはいけません。ちょっと抜けてるところとかがあるから、ちょっとあまりね理解できないけど、まあ、何かが起きたってことだね。あら、ここ来てなかったっけ。あ、核融合だ。怪しいね。あ、ここなんかある。あ、持って帰ろう。持って帰れない。で、持って帰る。これ、時代によってなんか、開くところとか変わるんかもしれんな。前あそこ、もともとあったかな。あったかもしれんけど、僕は忘れてたかな。ちょっと、定かではないけど。いやー、ここいらもだいぶ、水ができてきたな、本当に。広まってきたね、だいぶ。あー、さっきのやつがこれか。この核融合エネルギーセルをあそこに入れるんじゃない？だいぶ先だぞ、これ。だいぶ先すぎるな、これ。樹木はあと6割か。まだかかるな。そうだな、鉱石抽出器を、そこら中に置いてったらいいのかな。どこに置いたらいいかな。あー、アルミニウムが欲しいから、あ、ここに行くか。行けるかな。とりあえず一つ置いてこよう。ここで近場で、とりあえずアルミニウムが大量に欲しいから、行けるかどうかわからんけど、ちょっと設置してみよう。よし、ここで、降りてと。で、ここでちょっとやってみるか。これ。ここだと取れるかな、アルミ。どこに置こうかな、邪魔にならんところ。まあ、ここら辺にドーンと置いとこうか。ここでアルミが取れたらいいんだけど、ちょっとほっとかないと分からないかな。ああ、ここちょっと取れなさそうだね。アルミ。アルミどこで取れるんだろう。これちょっと解体するか。ここは多分取れない。アルミが取れる場所を探すか。アルミここら辺で落ちるから、取れると思ったんだけどな。じゃあ、一回ここにでもしてみるか。こうか。ここに置いてみよう。ここも無理かな。ちょうどここの入り口だから、ここアルミがあるはずなんだけどな。ちょっと様子見とるか。後で来よう。よし、できてるかな。あー、ここも取れなさそうだね。ちょっと待ってみたけど。確率的な問題かもしれんけど、こんな全然出てこないってことないでしょう。ここでもない可能性が高いな。またここちょっと解体して。よいしょ。よし、こことかは良さそうなんだけどな。ここね、超合金とアルミが取れるから、これはどうだろう。置けないか、そもそも。あー、置けないようになってる可能性が高い。いや、ここ置けるともしかしたら取れる可能性あるんだけどな。難しいっぽい。あー、取れないか。地面じゃないとあかんのか。そらそうか。岩場じゃ無理か。とりあえずあそこに行こうか。こっちに行ってアルミが取れたらいいんだけどな。よし、ちょっとここら辺に置くか。一個。よいしょ。これで出てきてくれたら。あ、出てくる出てくる、ここ。よしよしよし。この空間だと出てくるんだな。なるほどね。超合金も砂の
滝のところで撮れそうな気もするよね。試してみようかな。あ、でもそんなにあったっけ、素材。素材次第だな。砂の滝に行って、ちょっとこれやってみて、確かめてみよう。超合金取れるか。さっきそっちだな。どっちだったっけ。よし。まずはこん中に入って、で、ここ。ここら辺に置けたら、あ、置けるな。いけるかもしれんぞ、これ。よし。これで超合金が取れたら、いいんだけど。いや、最初に出てこないってことは取れないかもしれんな、これ。取れなかったら一回この中に入って、あ、そうか、ここ岩場だから取れないのか。置けないね、きっと。オスミウールとやったっけ？あれが取れると思ったんだけど。取れないな、きっと。これ岩場だから置けないわ、きっと。これ全部取り尽くすか。まだかかるね。ほら、超合金落ちてるでしょ、ここ。だから、超合金出ると思うんだけど、出ないのかなぁ。あー、これは取れないね。これは取れないわ。解体しよう。そうか、場所が悪いのかなぁ。ここ全体が取れないのかも。超合金欲しいよね。ちょっと超合金の場所はわかんないね。で、ここがイジウムだったっけ？イジウムが取れるんじゃないかな。ここに置いてみよう。ここは、あ、やっぱそうやね。イリジウム取れるね。ここイリジウムと、あとアルミも取れそうだけどな。とりあえず置いとこうか、ここに。このまんま。あとどっか効果的なとこないかな。アンロックしないといけないのは、テラフォーミングと酸素、で、バイオマスだね。よいしょ。収録回でね、ああいう風にちょっとだけ広げたんだよね。とりあえずマイクロチップ手に入ったからやろう。次は何かな？あー、いらない。もういらないでしょ、多分。あるもんね。よいしょ。アルミニウムは、おー、すげえ、大量のアルミニウムだ。これでもアルミニウムは心配することがなくなる。よしよしよし。オッケーだ。素晴らしい。アルミニウム。オッケー。めっちゃ手に入るね。これがあれば超合金別に心配することないな。直接取れんでも。めんどくさいけど。大量だな、アルミニウム。溢れちゃったわ、もう。よーし、着いた。どうなってる？大量に取れてるかな？いや、期待するね。ドキドキする。ドン。おお、取れてるね。そこそこ取れるね。こっちは？あ、こっちも。あ、半分ぐらい取れてるね、こっち。案外取れる。よしよしよし。いやー、ここ取りたくなかったなー。結果的にはやっぱりもう絶対に復活しないね、これは。取ったやつはもう出てこないかもしれないね、ゼオライト。いや、これ邪魔だな。しかし、そしたら。なくなってくれたらいいんだけど。なんかの、ここの近くに置いてたら、誰かのお墓みたいになってるやん、これ。よいしょー。いやー、大量だ。大量だ。これ、ロットにしなきゃいけないな、そのうち。何個かね。入りきらんわ。よし、大量大量。オッケー。次は、イジウムだったっけ？あっこか。あっこ見てみるか。さて、どんだけ取れるかな？ドン。あー、ここも、そこそこ取れるね。いいね。よしよし。この先まっすぐ行ったところに洞窟があって、そこで硫黄が取れるから、出るんじゃないかなと思うんだけど。ここなら、採掘機置けると思うから、ちょっと奥に行こうかな。あとこれか。これも取れるかもしれない。これ。オスミウール。で、イジリウムも取れると思うんだよね。ここ最高の場所だ。あ、んでこれ。あとね、5.UK で取れるみたい。どういうことだろうな。なんかあるんだろうな、この中。あ、やっぱ置けるわ。よしよし。これで何が取れんだろう。
あー、オスミュールも取れる。ちょっとしばらく置いとこうね、これ。もう一個置いてもいいな。オスミュール取れるんだったら。もう一個置くか。持ってこよう。オッケー。どんだけ溜まってるかな？あー、オスミュームはそんなに取れないんだね。なかなか出てこないんだ。もう一個置くか。もう一個もう一個。これ置こうか。できたら硫黄が欲しいんだけどな。硫黄は出てこないっぽいね、これ。ここに入れて買いたいと。これで素材を取りやすくなるね。